皆さんこんにちは、あおちゃんです。今日はトウモロコシを食べてみます。よいしょ。おいしい。それはどこのトウモロコシですか？北海道。バーバンチだね。バーバンチのトウモロコシ。もういいですか？チャンネル登録もよろしく。高評価を見てね。バイバイ。